はい、サースポイントモールの八百屋さんに来ました。八百屋さんじゃないの、スーパーか。これから買い物です。お、お菓子いっぱい。お、柿いっぱいあったね。190、高いけど変わってない、うん、これなんだろうね。からお、スイカあるよ、ヨミちゃん。あ、スイカ買うか。スイカも買うか。お、この柿もいいんじゃない。これ120安いんだよね、うん、これもうまそうだ。バゲット持ってきたの、あれそれ。ぶどうもあるよ、ヨミちゃん。スイカ選んでくる？みんな同じようなもんだね。こいつ。それ熟すやつでしょ。熟させないといけないから、うん、スイカは何個ぐらい買っとく。でかいのないね。スイカは1個でいい。え、1個でいいの。はい、わかりました。ちょっと飽きてきちゃった。飽きてきた。うん。ビーズ。お、ソリソリ。置いといて、置いといて。置いとく？どこに置いとこうか。ビーツない？え？ニラがない。あ、ニラね。あれ、レイアウト変わったね。お、ビーツはあるね。チップス。チップス。うん。トゥデイの？エブリデイの？No, every day. In stock. Every day. Chips. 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 Chips.大根は？綺麗だねこれ。大根スープ？大根スープ食べたい？うん。お、あったの？ないって？じゃあどうする？ビーツは？でも明日、うん、明日読み目が行くから実はいい、うん、ここはじゃあ OK。 本当はマンゴーあるよ。おラムマン、かきまさか。ちょっと買っとくか。
冷凍庫に入れて、チップさせて、うん、バナナはグアバがあるね。グアバ、バナナの向こうが安い。でもおばあ、うん、モンキーバナナ食べたいなら、おう、モンキーバナナ買うか。お弁当に入れとこうか。うん、いいね、モンキーバナナ買うか。うちのやつあっちに。後ろにいるよ。柿は旬の果物だら、うん、もうすぐ終わるから、ね、のビタミン C、 この柿、ビタミン C、 この柿でかいよね。意外と安いよ、これ120、うん、この子は190、うん、グアバ、グアバってどれ？グアバ。これ？うん。硬いな。グアバちょっと買おうかな。グアバもちょっと買う？はい、3つしかないんだけど。レガーはね、レガーとあんまり変わらない。うん、110？ うん。もう一個、あのでかい、これでかそうだね。もう一個いらない？もう一個いる？これがいいか。そんなでかいのじゃなくていい。これがいい。以上かな。あ、シュガちゃんあるよ。おお、いいの入ってきたね。まだこの、これがしっかりついてて、うん、この間が隙間がないもの、うん、ポパ、うん、分かった、ね、読みいない時にね、うん、シュガちゃんはシーズンはいつまでなんだろうね。今が一番おいしいかな、始まってね。これ1年じゃあるような気がする。あ、そう、今までちょっと不気味な格好だから買わなかっただけか。高いしね。あ、でも260だったのに下がった。下がった。ってことはこれから旬なのかね。いや、1年じゃある。あ、1年じゃあるの、うん、1年じゃあるんだったらいいよな。このおじさん面白い。ね、東洋人が変な格好、変な格好してるから。やっぱクルタ来てるから、うん、3つでいい？ 3 つでいいよ。うちに2個ある、うん、っていうことは1週間分だ、おば、うん、ブドウはいいよ、みたブドウ、値段が書いてないね。あ、上にもあったブドウ。あ、これ、うん、久しぶりにいいんじゃない。ブドウ1パック150ルー、高いか。やっぱ食べたいなら、買うか。このブドウ、このブドウあんまり今、このブドウが美味しそうだな。じゃ、これ一袋買うか。食べてみ、大丈夫そうだよ。うん、そうね。以上ですか。おばのお弁当はあれだ、うん、果物パーチ。うん。園芸は？ある。ある。じゃあ OK かな。マシュマロも OK ね。お、どれ？これ？
あ、こちら、こっちか。買う？いくらだ？52。あれ、こっちのベース。いつも美味しそうだね、なんか。うん、その下から取るの。この子綺麗。ビスは？あ、なんか新鮮そうだね。うん。フローはあれここだ。これ？どうやって？うち？これ。はい。これなんだろうね。こんにゃくみたいだけど、こんにゃく芋みたいだけど、なんでしょうか。なんて書いてある。ジン？ハンド？ハンド。なんだろう。ちょっと帰って調べてみる。これ何これ？ヤシの実？パパや。え？ココナッツ？あれ、なんか中を白を削って食べてみたいと思わない？買ってみる？一個ね。じゃあ一個買おう。このでかいのでいいや。買ったやつでしょ。あれあれ、うん。40倍。以上ですか。ここに置きっぱなしだね。私についてきてくれる。ああ、サポートしてるの？優しい。はい、ヨミちゃん。今日いっぱい洗わなくて。みかんも美味しそうだね。あ、これ、うん、4つぐらいある。あ、まだあんの、もらうかな。ここデリバリーやってくれるの？じゃあ韓国店でデリバリーしてくれるところにニラがあるの。うん、1キロ200ルピー。1キロ、うん、1キロな。1キロ200ルピーで、うん、デリバリーが、150ルピー。おお、どうだ、450。結構違うね。350。
350か、うん、結構買ったね。買ったね。トータル1328。でもこれ日本だったら5000ぐらいいっちゃう、うん、行くどこだよ。これ買い物したことないか。日本果物めっちゃ高いじゃん。ああ果物がね。だっておっぱこれ日本ではさ、うん、1個100円いくやん。100円以上だね。130円。うん、そうだね、うんうん、1キロだもんな。キロ120ルピーだもんね。すげえな。今度剥がり売りだもんな、うん、マッシュルーム以外は全部剥がり売りか、うん、もう2000ルーピーいっちゃったよ。いやもうなくなっちゃった、うん、だから2万円入れといたからだいぶ。どう？お家へ帰る？うん、これ終わりでいいでしょ？うん、はい、Thank you。Hi, thank you. いくらかあげんの？はい、thank you. ハッピーディワリー。ハッピーディワリー。はい、じゃあ帰ります。よいしょ。いいね、ピカピカで車で。中もおっぱ、きれいでしょ。きれいに止まったのね、うん。僕うち帰んの？どこ行く？行くとこないんだよね。どこか行くの？ない、行くとこが。帰る？うん。
ラバラだね。うん。六段時みたい。うん。こういう時に運転練習してみたいね。え？どうじゃ？エンビアンスモール行くとかさ。おエンビアンスモール行くか？行ってみたいね。ちょっと。もう今のもうとあれしてくれたらね。おばあは。午後行くか？え？午後行くか？午後？うん。うん。どっちでも行かなくてもいいし行ってもいいし。うん。嫁一人で行ってもいいし。ランチでも食べるか。ランチ？エンビアンスで？日割りだから？一旦帰ろ。あ？一旦帰って。冷蔵庫に物全部きれいにして入れて。どうしましょう。ああ。俺のこと取ってもしょうがないから前で。あ、前？はい、パクジョンに入り。真正面に見えるんだよね。うん。入った時にね。うん。かすんでるね。帰国したらこの道が恋しくなるでしょうね。この道大好きな。綺麗になったからね。おばこの部屋も見てたの？あ、ここも見た。見た。うん、おお。ここはね、ちょっとね、古い。中が。うん。今日ワンちゃんたちいないね。うん、いないね。うん。どこ行っちゃったの？ふるさとにいてる。ギワリだから。電池がなくなりました。